植物画風に整えた生鮮標本、オオコチョ町、シージルペニアプルケリマは豆カジャケツイバラ属の植物の一つ。熱帯性の樹木で桃紅色の大きな美しい花をつける。常緑性の小高木。高さは2から5メートルで、主径は直立して伸びずに不規則に曲がり、枝には下向きの鋭い棘がある。葉は長さ30センチメートルに達し、 偶数二回以上複用で6から9体の右辺には、小右辺が10から12体の小右辺がある。小右辺は偏った楕円型をしており、長さ1.2から2トルになる。花は、茎の先端か葉の脇から出て、相乗果女、あるいは、円錐果女の形を取る。花形は細長く、花は、計5トル額は5列し、花弁は5枚で、 それぞれ円形だが不揃いな形をしている。平らに開く花弁は、大色から黄色で、花弁の円には、黄色のひだがある。花の中心からは、黄色のおしべと花柱が長く伸びる。糖花は扁平で、長さ10センチメートルまでになる。和名は高古町の意味である。学名の種小名は、最も美しいの意味である。英名は、バルバドスフラワーフェンス、バルバドス。 プライド、ドワーフ・ポインシアナ、フラワー、フェンス、プライド・オブ・バルバドス。ただし沖縄関連ではなぜか本種の和名は、大語調で、ほぼ統一されている。例えば天野では、本種の和名を、このように示し、その漢字表記として、高庫調を示してあるが、同時に高庫調という表記も記してあり、これは沖縄物産史によるとのことである。 熱帯アメリカ産で西インド諸島が原産とされる。ただし現在では世界の熱帯から亜熱帯域に栽培されている。観賞用に栽培される。花は鮮やかで特に大々から黄色の花びらとおしべや家中の紅色のコントラストが美しい。熱帯植物なので日本本土では温室で栽培するものだが西南部の暖地域では古外でも育つ。 沖縄ではかなり古くに持ち込まれたものとのことで、琉球の三名家の一つと言われるとのこと。以下、種として、園芸植物大辞典、P440 アマの P50、林、ふるさと、P743 根本、P44 根本、P44 園芸植物大辞典、P440 アマの P49 根本、P44 園芸植物大辞典、 P440 園芸植物大辞典、P440 園芸植物大辞典、P440 マの p 5 2は、9時よりとあるマの P50。あと2つは、定語と3単価である。ありがとうございます。